今回はカローラクロスがスバルクロストレックより優れている点14個をやってみたいと思います。じゃあまず優れている点1つ目ですが、デイライトが標準装備と、これクロストレックねディーラーオプションなんですよ。未だに、まあ、日産車とかもねセレナとかエクストレイルとかデイライトがない車ありますけど、まあ、昨今ね新型 NBOX とかにもそのカスタムにもね標準でデイライトついてるので、まあ、軽自動車に負けちゃってるのはどうよっていうコストカットでおなじみのショボボックスですけど、ショボボックスカスタムでもデイライトついたりとかしてるんで、その辺はちょっとスバルさん頑張ってよと思うポイントです。優れてる点2つ目ですが、ナンバーと LED でございます。まあ、リアウィンカーとバックランプが豆球なのは今後2台とも文句言っていきますけど、あの NBOX 以下の普通車になっちゃってるよこれ。また NBOX 新型はカスタムではちゃんとナンバー灯は LED になりました。まあ一方でねルームランプが豆球になったとかありますけど、やっぱその軽自動車に負けちゃうのは良くないと。やっぱこの辺はやっぱトヨタ車はよくできてるな。最近は昔はね結構豆球使ってたけどね、一気にここに来てね、あの装備がケチ臭くなくなってきましたよね。まあスバルはねこういうところがやっぱ遅れてますよね。リアウィンカーが未だに豆球なとことかもね、そこだけ豆ナンバー灯はまだしもリアウィンカーとかバックランプだけ豆球でも雪解けないと思うけどな。結局ずっと点灯してるわけじゃないし、バックランプとかリアウィンカーとかって点滅したりとかさ、バックランプもずっと R レンジに入れるの本来的にはあまりよろしくないですから、溶けるまでね止まってるままとはいえその待ち時間ずっと R レンジに入れとくのもあれですから、もうそこは LED にしていいと思います。ライバルの CX30 とかはやっぱその辺松田さん分かってらっしゃってちゃんと LED にしてるので、まあこの辺はおよい2台ともフル LED の灯火類にしていただけると、まあ NBOX でも LED なんでね軽自動車に負けてるのは良くないというところで、まあ、LED にしてくださいなと。じゃあ、優れてる点3つ目ですが、エクステリアが割とまとまってると。ちょっとクロストレックね、ダサいなと。これなんでかっていうのを僕なりに分析したんですけど、要はインプレッサのハッチバックとして出来上がってるものをリフトアップしちゃったんですよ、そのままね。で、一部パーツとかつけてぐらいの感じだから、なんかごちゃごちゃしてるなとか、あんましかっこよくないなと。これは、同様にレイバックとかアウトバックでも同じこと言えるわけで、デヴォーグのワゴンとして完成されたものをリフトアップして、でちょっとグリル周りがね、あとねレイバックあんまりかっこよくないんですよね。そういったところがあり、でアウトバックも同様にレガシーのワゴンとしてね海外では完成されてるものをリフトアップしてる、要はそのアンバランス感っていうところがぶっちゃけ垢抜けてない、かっこよくないなっていうのを感じてしまったと。やっぱこの辺マツダの車とかはもうスタイリングに全振りしてるんで、まあゼロ時安全歌ってても言うてレヴォーグとかもっとまとまったデザインになってるんで、フォレスターとかね、まあもうちょっと頑張ってほしいなっていうところですね。まあ同様にライバルだと、あと WRV もね全然ダサいなって思っちゃったんですけど、出た当初は見た目はいいんじゃないって思ったけどよーく見てみると、あらクロストレックぐらいダサいじゃないっていうところで、まあ僕はね、あの思ったことそのまま言うっていうのが僕の YouTube なので、まあインプレッサーもそこまでかっこよくないんだな。だからマツダ3がね、マツダ3とカローラスポーツがねよくできすぎてるとはいえ、あんましかっこよくないんだなこれが。これはもう忖度なく僕の感想として言わせていただきます。どうせメーカーの方にもまだ呼ばれないでしょうし、まあ好き勝手やっていこうかなとしばらくは。もうその方がね、なんか溜め込むよりもう出さなきゃダメ、人間は。デトックスしていかないと、もう思ったことはバンバン言っていかないと、もうあの本当に消化しきれなくなって変なことしだすから、本当に出してみんな本当に思ったことをね。あのもちろん僕は YouTube で声はね顔は出さないけど声だけはちゃんと出してね自分の声で言ってますけど、書き込みだとねあんまりちょっとよろしくないけど、声に出すのは大事だと思う。面と向かってその人に対してもう本音を言うとかはやっていいと思う。もうその建前とかもやめましょう。じゃあ優れてる点4つ目ですが、パノラマルーフ選べます。
まあこれもね、やっぱ後ろの席の開放感って意味では、まあ、パノラマルーフの方がいいよねっていうのは僕の感想。あとミニバンとかでもやっぱ後ろ乗ってると暗くて圧迫感あるんで、パノラマルーフだと後ろまでねちゃんとガラスありますから、今まで僕サンルーフはリセールのためでしかないとか言ってたけど、っていう暴言入ってましたけど、今ではサンルーフあった方がいいわ。僕結構身長が大きい関係もあるのか、圧迫感とか感じちゃって、それでいてやや閉所恐怖症気味なので、まあ暗所恐怖症なのかな、閉所の方か、どっちかっていうと。なのでまあパノラマルーフがあればね、開放感も得られて、まあ僕みたいな体大きい人でも車内が広く感じれるというところで、まああった方がいいかなと。普通のサンルーフだけでなくパノラマルーフの選択肢があった方が僕はいいなと思います。別に上開ける必要ないんでね、僕そんなにタバコも吸わんし。じゃあ優れてる点5つ目ですが、燃費がいいと。まあハイブリッドもありますしね、やっぱスバル燃費は、うん、まあ押して知るべしというところ。じゃあ優れてる点6つ目、こっから内装に行きますが、各部操作性がいいというところで、まあクロストレックね、オートビークルホールド、スバル発車の義務を含め、ハンターチャンネルさんが激辛評価するようなインターフェースになっちゃってると。あれもだから本来的にはメモリーするなり、ヘイスバル AVH をにしてって言ったら人工知能でやってくれるとかあればいいのに、それもないと。でワンボタンでいけるとはいえ、やっぱタッチパネルの中に埋め込むのはマツダだったら絶対しないよと。もう落馬コンタツダコンセプトじゃないだろうと、ジンバ一体じゃないだろうよと。タズナコンセプトだとかジンバ一体とはかけ離れてるわけですよ。まあタズナコンセプトとか言ってるレクサスもタズナコンセプトからかけ離れてて、ワンソクさんにね落馬コンセプトだとか言われてますけど、やっぱこういう物理ボタンの方がいいです。エアコンとかオートビークルホールドとかオートホールドとかは触ってね、ちゃんとブラインド操作できますから、うん。でなんか欧州とかでもああいう液晶に埋め込むインターフェース、 BMW のあのクソアイドライブクソ8とかあのジャガーランドローバーのね、あのレンジローバースポーツとかで流行ってきてますけど、あれはなくなるっぽいですね、うん。なんか欧州の安全評価基準みたいなやつで、タッチパネル液晶の中に何でもかんでも集約するインターフェースは今後あの5スター賞取れなくなりますみたいなのをもうやるっぽいんで、もうそれだったら今後こういうスバル発車の儀であるとか、レクサスのあの落馬コンセプトであるとかもう廃れていくんじゃないかなと。アイドライブ8みたいなやつとかいうので、まあそれを考えれば、うん、今後は廃れていくと思います。まあタッチパネルにするにしてもね、タッチレスポンス機能とかがね、あの押した時にちゃんと振動するとかね、アリアのだからタッチパネルエアコンが一番実用的ですよ、うん。じゃあ優れてる点7つ目ですが、フル液晶メーターも採用されてます。デジタルコックピットがなぜかクロストレックにはなかったと。まあ、アイサイト X がつかなかったんでね、まあないというところですよ、うん。じゃあ優れてる点8個目ですが、ルームランプ LED でございます。これ新型スペーシアカスタムとかもちゃんと LED だから、まあ本来的にはね、普通車ではね軽自動車を超えるという意味では標準化してほしいと。これ先代の NBOX カスタムはルームランプ LED でしたけど、新型になってね、あの豆球に格下げされたっていうね事件ありましたけど、うん、この辺はやっぱトヨタケチ臭くなくてよろしいなと。マツダもね、この辺結構 LED になってるんで、まあ、こういったところはね、やっぱトヨタ車とかマツダ車はコストかけてるなと思います。まあ、レボークとかだとね、LED になってますけどね。じゃあ、優れてる点9つ目ですが、内装の質感がいいと。で、ちょっとアンビエントライトらしきものもあるっぽいですね。間接照明とかもね。クロストレックちょっとやっぱね、内装やぼったいんでね。うん、っていうところで、優れてる点10個目ですが、ドラレコが内蔵になってます。これもトヨタかセレナだけです、あの車両に内蔵されてるのは。やっぱケーブルとかひょこって見えてたりすると、ちょっとやっぱ内蔵のねあれにもなるし、ケーブル切れてて取れなかったみたいなのがないと。あとやっぱ中でケーブルが暴れてババババババみたいな音が、ビビリ音が発生するとかいうこともないと。まあ
あとやっぱつけなくていいんで、前後も最初から内蔵でね、まあなんとかモニターとセットにすればつくとかあればもう楽です、うん、つけなくていいんで、うん、今後ねこういうのぜひスバルさんとかねやっていただきたいです、ですし日産もセレナだけでなくオーラとかにも採用してほしいですね、うん、ヤリクロでは廃止されちゃったけどね。で優れてる点11個目ですが、コネクティッド機能が充実しているということで、まあオペレーターにね目的地設定してよとか、アプリが取れるとかで、オービスの位置を教えてくれるとか、ニュースを読み上げてくれるっていう、そういう心優しい機能もあるというところで、この辺もやっぱトヨタか日産かだけですね、コネクトが充実ここまでしてるのは。日産よりもいいかもしれない。あの日産もオペレーターサービスとかあるけど、アプリとかなかったんで、なんかね情報チャンネルとか昔あったんだけど、なんかだんだん廃れてってるっぽいんでねノートのやつは現状なんかツイッター見れるっぽいですけどね、なくなったのかなあれ。じゃあ優れてる点12個目ですが、人工知能ヘイトヨタ。だこれをだからスバル発車の儀式とかもできるようにすれば、まあ、まあ、そこまで不便じゃないんですよ。ヘイスバル AVH オンにしてみたいな、これがねないのはねちょっとよろしくないかなと思います。じゃあ優れてる点13個目ですが、運転支援が充実していると。まあナビリンク機能があるとか、アドバンストパークっていう、まあ自動駐車がハイブリッドに今回新設定されたとか、プロアクティブドライビングアシスト、カーブに速い速度で進入したら減速するみたいな、そういう心優しい機能があります、うん、この辺も残念ながらPDA とか日産スバルにはないですから、この辺もトヨタだけですね。まあ自動駐車はね、プロパイパークとか日産ありますけどね。じゃああと最後はこれ、安全装備も充実していると。これスバルね、前方のパーキングサポートブレーキないんですよ。そう、あれがなかった。そう。普通、NBOX とかも前後ついてます。新型になって、スペーシア NBOX ではパーキングサポートブレーキが前後の静止物にはついてて、デリカミニとか昔からついてます。ルークスとかね。で、まあ、スペーシアとかもそれに追従してついてるんですが、残念ながらこの辺も軽自動車以下の装備と、フロントのソナーすらないんですよ。ピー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 すら言わないんですよ。で、オプションで一応ソナーはあるけど、止まる機能は残念ながらない。後ろだけと。だから低い壁とかにはちょっと効かないとかね。あとやっぱいいのは、トヨタがいいのは、自動駐車つけると、サイドの巻き込みのパーキングサポートブレーキもつくので、内輪差でね、サイドバリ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 ってバリヤードみたくやっちゃったみたいなこともないと。いうのはやっぱトヨタの運転支援はやっぱ心優しいですね。安全装備も充実しているということで、ご視聴ありがとうございました。